痩せるためだろ。え、でもさ、今週のニコニコ放送であいつ89キロって言ってなかった。しかも面白いのが、俺全然太ってないよ。なんかお前らリスナーちょっと俺のこと太ってると思ってるかもしんないけど、俺173センチ89キロだよ。いや太ってるだろ。それ太ってるだろ。コメントとちょっと相違があったよね、価値観にね。しかもなんか周りの K さんとか大久保さんも、え、それ結構太ってませんって。なんか本人はさ、お前らどんだけ俺のことデブだと思ってんのよ。俺全然デブってねえよ。俺89キロだよ、173センチのデブじゃねえよ。いや、デブ。がっちりなわけねえだろ。だってすごい全身ミシュランみたいな格好してんのに。どこがっちり。え、ミシュランのあのタイヤのやついてがっちりって言う？ミシュランのタイヤのやつだよ、中岡なんて。全身五段腹みたいになってるじゃん、ミシュランのタイヤのやつ。あいつあいつ、あ、リバンダムっていうの、リバンダム。デブっぽいな名前も。リバウンドくんだか知らんけどさ。そんなやつ、そんなやつ、そんなやつ、ビバンダムくんなんだ。どっからボンレスハムから来たのかな、ビバンダムくんって。リバウンドデブくんから来たの、どっから来たんだろうね。でもどっちみちなんかそれっぽいところから来たんだろう。ビバンダムくんなんだ。あ、初めて知ったわ。雪かきで体力使うから食べるとか、うん、雪かきした後がっつり朝ごはん奥さんが作ってるやつ食べてるね。雪かきしてる間奥さんが朝ごはん作ってんだって。な、その分朝ごはん食べて、ね、なぜか昼だけちょっと抑えめにしてるらしいんだけど、なぜか昼だけいるよね。学校で昼飯の時にやたら小食アピールする女子いるでしょ、中岡それ。なんか昼飯みんなと食う時だけ、いや俺は8円の味噌汁とご飯ちょっとでこうお腹いっぱいだわ、あれ中岡。みんなと食う時だけアピールしてくるやつ、イラッとするやつ。で、夕食は夕食2回食ってるはずよ。だから家帰って1回あれ3時か4時ぐらいに帰って、で放送まで寝てるっていうけど寝る前に食ってるでしょ。1日4食食ってるや絶対。で帰ってからもう一回食うから、放送終わった後深夜の一発、深夜一発カップ麺とかやってるから、そらダメだよね。1日4食ダメだよね。アウトでしょ。また放送終わった後食べないと寝れなくなるって本人な、 3時4時ぐらいまで興奮して寝れなくなるから、それでお酒とか飲んでんだろうな。奥さんはそのままの中岡に惚れたからいいと思う。うん、そうだね、そうだね。まあ、苦言は呈してるけどね、やっぱ健康に悪いから。ドカ食い気絶してるんだろうな、きっと。まあいいんじゃないですかね、別に本人の自由だし。まあ死んでも大往生じゃないですかね。好き勝手やって、まあやっぱ本人の自由だよ。そこはやっぱり日々の楽しみを奪うわけにはいかんしな。健康なら OK よ。多分健康じゃねえ。多分血ドロドロ。多分健康じゃない。糖尿病、痛風、待ったなし。生活習慣病、リーチ。けど、まあ、死んでも、満足だろ。そこは。